おはようございます。いやまあいいか。ちょっと寝不足と筋肉痛で、よっこいしょ。寝不足は完全にアクタージュが止められなかった。面白かった。今どこまで読んだんだったかな。多分7巻 ?7 巻入ったか8巻どっちかぐらいだかな。よいしょ。6巻の山場を越えてどうなるかと思ったら、6巻以降も楽しかった。6巻があまりに僕の癖に刺さりすぎて、楽しかったな。あ、いや、本当に一つの列車に乗ったような、旅先に着いて、旅に出て戻ってきたような、そう感じがして非常に良かった。あ、普通に本当にあばらが痛い。あばらの周りの筋肉が痛い。適切じゃなかったな。で、ユニット配置とか見たっけ？なんかそう、寝不足と筋肉痛で、あれなんですけど、でも今ゲームしないと、やる時間がなくなってしまうので、よいしょ。ちょっと待って、頭が動いてない。アネットがついてる。あと0体出撃できる。で、そうか。今はフリー出撃じゃないか、まあフリーか。一応出撃の課題のやつで、そう。思い出してきた。の2戦目か。で、だから敵もそんなに強くないから、レベルが低い順に外に出していこうかなって思ってたところですかね。アンナがレベル13。そう、推奨レベル11のところを13ぐらいの平均のでいこうとしてるのか。ベルトもう外した方がいいんですけど、魔力がどうしても上げたくて、そのアネットを仲間にするのにもうちょっと魔力が欲しくて出してるけど、ただレベルアップしても魔力上がらずというやつですね。引っ込めるか。難しいところだな。フレンはそうだな。フレンワンチャン誰かにつけてもいい気はしてるんだけど、マリアンヌ、それは見たいからつけました。それも見たいからつけました。はい。とりあえずいいか、今ので。13。そうですね。イグナーツくんやたらレベル上がってるな。まあそういうこともある。マップ配置だけ見て、そうだ、武器、兵種を変えたり、新しく仲間にした人の武器がちゃんと持ち物をちゃんと精査してなかったせいでえらいことになったっていう話か。はいはい。あ、そう、右で。このマップこうして右に回転させた方がちょっと馴染みがあるせいで。で、そう。メインの戦場は一番手前じゃなくて、その一個奥になるの道になるんだったかな。はい。まあレベル全体的に上がってるのでそんなに恐れることあらずというところですね。カトリーヌ先生があとびっくりするほど強い。やばい。そういうこともある。奥の方に魔法系を入れておいて、後で考える。まあでもそうか、魔法もいるし。ティリル前に出すのでやっぱり若干怖いとこがあるけど、マッシュ君もそこじゃまずい気もするな。よいしょ。はい。先生、どうしようか。先生なるべく、なんか攻撃魔法とか打っといてください。ブリースなのに回復しろ、回復。はい、回復ですね。戦闘開始します。よろしくお願いします。勝利条件、敵の全滅。敗北条件、ベルトの配送。いきます。眠い。よっしゃ。目標としては20分かけないで終わらせたいな、かな。さあ、どうするんだ？いきまーす。いいよ。失礼しまーす。かっこいい。いやー、かっこいいなー。馬のレオニー最高ですね。一丁上がりだ。いや、めちゃくちゃかっこいい。やっぱね、露出少ない方がかっこいいよな。それは個人の趣味ですね。はい。ありがとうございました。レオのどんな感じ？やばいですね。はい。立ちふさがる者は
みんなぶっ倒す。すげえいっぱい来る。魔法も来るからな。私ですか？かわいい。地域でほふれるそうな気がするけど、そこんとこどうでしょうね。リザイア、あ、ヒーラーか。はいはい。恐るに足ららずという感じですね。はい。こっちを魔法色でやれれば、マリアンヌ先輩いけます？あ、ここ乗れるの？あ、乗れるのか。池だと思ってた。そう。あ、いいですね。で、弓で一発後ろから入れてもらう形でいかがでしょう。あー、かっこいい。うん。結構ちゃんとなんだろうちゃんとあるように見えてないよね。あーやかっこいい。あまりにかっこいい。やだ、汗かいちゃった。かわいい。かわいいしかっこいいので最強だと思うんですよね。タイマー8か。そんなに強くはないけど、どういうことだったんだろう。はい。じゃあ弓を一発入れてもらってと。頑張ります。よろしくお願いします。あっちから魔法が来る。悲しい話だな。狙撃の方が局者より上に来るんだ。どんなことだ。どういうことだ。向こうから魔法来るけど、まあ、いいんじゃないでしょうか。あ、なるほどね。ブリリアントにしたんだった。ちょっと前世の記憶が。あ、喜んでる暇はない。ちゃんと斧持たせたっけ？待って、記憶がない。あ、よかった、よかった。斧持ってるわ。どうしようかな。先生、タイマーも防御も強いな。前に出しといても大丈夫そうだな。焦らず戦おう。そこをじゃあ攻撃、届くっけ？届かないんだ。届かないんだ。そう。先生壁にしとこう。ただガトリン先生ここに置けば向こうからも来るからもうちょっと前に置いといても大丈夫かな。みんなツリル狙ってくるな。やめろやめろ。先生、奇襲有利思います。ん？盗賊か。なるほど。なんでこんな移動範囲広いんだと思ったらそういうことか。はいはい。じゃあサミヤ先生そこに置いて、さあ、はい。仕事だ。あれ戦技で届くんだそれ。なるほど。まあいや、前に出てきてもらおう。よいしょ。さあ参りましょう。塊。ナイス。あ、死んだわ。あ、クリティック。さすが。おいおい、あいつ死んだわと思ったらもっともっと軽くひとひねりされてしまった。デリル回復入れてフレンで回復入れようかな。先生、じゃあ攻撃しとく。戦線一つあげられそうかな。どこから片付けてこう。弓からかな。訓練用より失礼します。いい感じ。ナイス。女っぷりが上がったか？かっこよ。いやー、あまりにも似合うな、あれはに。かっこいいな。高み目指していこう。よいしょ。サイド必要あるか？ないさそうかな。いや、あげられれば先生あげたいけど、回復先生に入れてもらって、あとフレンにチリルが入って、はい、大丈夫そう。先生が全部カトリーヌ先生が全部やってしまうな。まあいいか。鉄の池88か。
訓練用のだと1残る。なるほど。あれ間違えた。あれ残るやつだったか。鉄なのだったっけ。それはいかんでしょ。お金ありますね。衣装があまりにかっこいい。なんでシャミヤ先生こっちの衣装なんだろう。カトリーヌ先生はあれこれが、いや違うよな。固有の衣装じゃないよな。あれわからん。未だに仕組みが分かっていないんだ。訓練用ので殴るとかっこよい。はあ、私遅れ取りません。かっこいい。鍛錬のいいね、上がるね。うちはそして相変わらず剣が上がらずと。ツイリル行って先生はちょっと待っててもらおうか。殴りに行こうか、こっちは。失礼します。お願いします。ちょっと押しっぱなしにしてた。かっこいいな。訓練の成果が出たのかも。素晴らしい。どこから回復しとこうかな。とりあえずツイリル君の回復。いや、あれそこまでいけないんだ。そう。あれでも回復できる。なるほどね。もし僕がそこまでいけてたらと。回復できないじゃん。回復できないじゃん。ありがたいね。回復。ありがとうございます。ナイス。こっち来ないよな。大丈夫だな。リブローの範囲そんな広かったっけ。びっくりしちゃった。世話かけるね。そんな魔力上がってるので感謝感謝。ここ平地なのか。なるほど。こっちに来ることもあるのか。でもそんなに来なくてもいいんだよな。これへ進軍したいからこっち来てもらうのもありか。大輝。あれあと誰か残ってたっけ。先生がね。じゃあここ移動こうかな。よいしょ。この俯瞰から真上から斜めに移動できるのすごくいいよね。かっこいい。で近くまで寄れるやつめちゃくちゃ好き。アネットがいる。頑張っておるな。ミニチュア見てるみたいですげえ楽しくなっちゃうんだよな。でそこにいてもらう間にリザイア入れておきましょう。勝利。楽しい。あんまり近づけて見てたことなかったけど、そのシームレスで行ったり拡大したり戻ったりするのめちゃくちゃ楽しいな。魔法系の人にやってもらおうかな。リザイアいける？よいしょ、いけそうですね。戦線ここら辺にあげちゃおうか。でも緑のとこまでいけるのかな。いけるんだな。大気一回殴っとくか。訓練用よりで一回殴るどころじゃ済まないんだな。なるほどね。かっこいい。ナイス。ノーダメ草なんだ。そこまではいけないのか。じゃあこっちにしようか。よいしょ。
でもこれ非常に操作がしづらいな。あ、いけそうでいけない。そういうこともあるか。そういうこともある。いやでもこれうまく回せるの12はないな。はい、やっとこう。やるだけやっとこう。あ、騎士団レベルアップ感謝。せっかくだから先生もやっとく。まあ、先生どっか回復しといてくれ。無慈悲。あ、ツイルがまだそうか。レベル13から行きましょう。訓練用槍で、はい、ナイス。ブリガントが多い。出てないけどクロードもブリガントだしな。斧が多すぎる。ちなみにレオニーって防御16なんだ。うちでは一番ヒルダの次かな。先生もこのブリスト硬い。面白いから前出しとこう。よっこいしょ。面白いから出すんじゃない。いや、広くていいな。はい、よっこいしょ。どこまでいけるかな。あっちもう誘い出しちゃう？2人しかいないしね。誘い出すかと思ったけど来ねえわ。魔法いないから。だって誰もこれ全部ヒルダちゃんがやっちゃうやつでしょ。これ知ってる。あー強い。強い。ナイス。まだまだか弱い乙女ですよ。そうだね、力上がってないしね。なんかやっぱり力上がんないな。僕のところにいる生徒。ナイス。その程度。かっこよい。かっこいい。足めっちゃ見えるな。びっくりした。はい、感謝。あ、素晴らしい。もう一暴れしたくなるね。全盛期。すげえ上がんな。向こう行ってもらおうかな。半分ぐらい。よし。なんか秘密のもの持ってそうな人いっぱいいるな。結構助かる。悪いね。レベルが上がりすぎている。根節の課題出撃推奨レベル13なんだよな。よくないな。よくないけどやっちゃうんだ。よし行こう。あれ1残る。だからさ、HP が少なくなった時に最後までちゃんと見てくれっていう話をだな。あ、レベルアップしたのでよし。はい。レベルアップしたのはローレンツの方か。なるほどね。なるほどね。0ですね。いけますね。100%。はい、ナイス。ナイス。素晴らしい。割と強いのかな、僕。育ってるよ。力マジで上がんねえな。いや、十分頑張っとる。力があまりに上がらないことで有名なおじさんのところで回復入りますね。いい判断だ。頑張ってちょっとプリーストとしての仕事をしてください先生。でもみんなレベルアップ分かな。そんなにがっつりと HP がいってる人はいなそうかな。はい。で、あと残ってるのが3人。よっ。訓練用弓を。サクッと死ぬ。いや、この服すげえ好きだな。いや。自慢にもならん。足。あ、秘密のアイテム助かります。感謝。ヒルダちゃんで間に合っちゃうかな、全部。どうしよう。1手。まあ、ちょっと
入ったナイス。私に負けちゃう？斧が多いこのクラス斧が多いあはははは。はい、これで全部かな。ナイス。2回入ったね。先生はじゃあちょっと修道士としてのお仕事をしていただいて、はい、ライブなどをしていただき、助かる。あ、レベル上がっちゃった上がりすぎだな。はい、ありがとうございました。魔力なツイリル、いやマリアンヌがいければマリアンヌにイザイアを打ってもらって、あ、2回入りますね。美味しいですね。だいたい20分ぐらいかな。私勝てた。かわいい。ありがとうございました。勝てております。レベル上がりすぎなんだよな。はい。で、課題、クエストを2件やったので、あとは、これか、外伝を1個。他の2つはやったことがあるので、1個やってしまいましょうかね。金鹿でいいのこれなんて読むんだろう。鹿ってなんて読む？わかんないな。はい、お願いします。あ、なんか書いてあったの読み飛ばしちゃった。まあいいか。そういう日もある。ほわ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 。十字石のあ、そうか。月末十字石戦か。はい。さすがは僕だな。見立てに茶葉を茶番って読んでびっくりしちゃった。なるほど。茶葉だ。ローレンツ、ここにいたんだ。いやあ、ツィリル。かぐわしい紅茶の香りに誘われてきたのかね。違うし。これ、ローレンツに手紙。確かに渡したからね。僕に手紙か？誰からだろう。早速見てみるか。なんじゃい？誰からの恋文？誰からの手紙？あ、お父さん。先生か。先ほど父から珍しく手紙が届いてね。アケロンと小競り合いが起きてるから領地に戻って対処するようにと。アケロン。10月なのにみんな夏服で申し訳なくなってきた。帰ったら着替えましょう。礼服もいいよな。先生はミルディン大橋を知っているか？名前だけなぜか。アミッド大河をまたぐ古い橋でね。帝国領と同盟領をつなぐ用地なんだが、その橋の北側を支配地にしているのがアケロンだ。はい。領地を抑えている強みで周辺諸侯とはよくいさかいを起こしていてね。なるほど。今回も散々話し合ったはずの領海問題を蒸し返して、まあね、兵まで出しているらしい。蒸し返してもらえたら美味しいからね。さっさと追い返さやめてくれって気持ちにはなるけど。なぜローレンツが？父にとってアケロンなどサジ。もっと大きな諸侯との駆け引きで忙しいのだろうよ。ポット取ったら重くて痛かった。悲しい。コーデリア、エドマンド、筋肉痛が。それに名手のリーガン家。はい。同盟の円卓会議で自身の意見を通すため、いつも事前の根回しに余念がない。レスター諸侯同盟というのはそういうところなのだよ。なるほど。もともとが王国から分離して成立した同盟だ。自立心を尊ぶ一方で協調性を欠く。相互扶助を謳ってはいるが、その実利己的で身勝手な諸侯の集合体だ。まあでも今の名手リーガン公爵家にはそれをまとめるだけの力量もない。協調性でなあなあになってるよりはいいような気もするけど。表向きは不戦を訳していても、はいはい。そんな小競り合いは日常茶飯事でね。なるほど。おかげでゆっくり紅茶を楽しむ暇もない。なるほど。頑張って。そうだ先生。よかったら一緒に来てくれないか。無能なアケロンなどを恐れる僕ではないが、先生にも同盟の実情を見てもらいたくてね。
一日で同盟行って帰ってきてんのかな、先生。理解者を増やしておきたいのだ。先生にとっても見聞を広めることに損はないはずだろう。どうしようかな。一緒に行こう。よし、じゃあ決まりだ。すぐに出発するから支度を頼むよ。はい、よろしくお願いします。30分ぐらいで終わるとご飯がちょうどいいですね。炊けますね。5の半が炊けますね。どうしようかな。それで一旦終わりにしようか。これの戦闘が終わったらおしまいにして、樹脂視線多分長くなっちゃうから次回に回しましょうか。びっくりするぐらい眠いな、この人。樹脂視線。ユニット選択。レベル見てなかったな。そろそろ先生諦める魔力については。でもちょっと伸びたな。気持ち伸びたな。じゃあもうちょっとやっとくか。十字し、絶対出るんだ。なるほどね。アネットはうちについてもらいます。うるせえ、アネットはわしにつけるんじゃ。はい、ありがとうございました。なるほど。ローレンツとあるのって誰だろうな。ローレンツ。クロードは A まであるのか。ベルトともう A まで見られるようになってるの草なんだよな。ヒルだと見られるようになりましたね。レオニーのも育てたいな。ドロテアか。ドロテアありの。いや。それはカトリーヌ先生が面白いと思うな、僕。はい。じゃあ支援、カトリーヌ先生。じゃあ。ユニット選択、カトリーヌ先生をつけておこう。カトリーヌ先生もしかして出撃することになってた？こっちじゃない、こっち。あれ？いらっしゃる？書いてあった。あと見たいのは、そうなんだよな。クロードとヒルダはここでしか、今のクラスでしか支援が見られないから、なるべく。ローレンツ、まだ B だったんだ。そうだね。リシテアか。マリアンヌ、それはありだな。でもヒルダにつけておこうかな、やっぱり。レオニーも見たいんだよ。ペトラも見たいんだよな。見たいのしかねえな。アネットもあるんですか？これ誰？クロードだよね。アネットもあるの？イングリッドもある。とりあえずアネットにしよう。アネットダメだ。僕につけた。じゃあペトラにする。ユニット選択。じゃあペトラにするじゃねえんだよ。いた。はい。これで大丈夫かな？セーブをして。いや、ユニット選択まだ、副官決めただけで。15、15、14。14、15。13の子をメインで使いたいので、アッシュくんを一回外して、アンナさんちょっと使ってみたいな。どんな感じなんだろう。15、14、15。こんなかな？リシテアが13、ラファエルが14で、フェリックスが13、ドロテアが13。こんな感じかな。なんか魔法多いかもしかして。そんなことないか。マップ配置。どうなってる？ひどっ。囲まれとるやんけ。もうちょっと陣取り、まあいいか、はい。右側が開けてるのかな？左側もでも、開けてないと言うにはちょっときついのでは？どうなってる？なんかある？一応砦があるのか？新ニフカじゃん。よかったよかった。とりあえずここで守ってればいい形か。敵将の撃破または12ターン経過。守ってれば一応大丈夫な感じですかね。砦があって回復以外だったわ。砦かと。多分ここら辺は入ってられた。いやでも、一応、ベレット、防衛地点の陥落だからやっぱりここら辺に多分防衛地点が設定されてるんだろうな。敵軍32、草なんだ。
はいはいはい。なんか固定放題がありそうだけど、特になかったな。弓がいれば左右に配置したいところだけど、今回はいないので、脇は見なかったことにして、回復系の飛行、脇に置いとくかな。魔法多いね、どう考えてもね。この中で一番防御高いの先生なのかな、もしかして。防御18、さっきよりちょっと増えてんの。18、12、5、8、12。ローレンツと、あとペトラか。はいはいはい。アナさんもそこそこあるって感じですね。助かります。先生動かせないんだ、これ。動かせないか。はい。ローレンツ、お前前だよ、前。草なんだ。ペトラはどれくらいだったっけ？あ、間違えちゃった。まあいいか。ペトラが11。うんうん。あっちか。なるほど。魔法が多いな。これなんとかなるんかな。まあやってみましょう。ああ、そうか。ペガサスいるんだ。弓いないのはちょっときつい気がしますね。まあ、とりあえずやってみてダメだったら考えましょう。よいしょ。24、85。まあ、結構、タイマー弱い人がいっぱいいるし、防御もそんなに、そう、みんな13レベルぐらいだから、まあ、ちょうどいいのかな。はい。いっぱい防衛しましょう。また12ターン経過。あ、敵将見るの忘れてた。思ったよりも敵が多い。ああ、僕もそう思ったよ。敵が多いの。はい。ああ、グロスタールあれ、お前か、開けろ。こっちに兵を回せない。変な声出ちゃった。すいませんでした。まあいいか。僕ちゃんの邪魔するやつはお仕置き帝国してあげないとね。ルートでちょっとだけ顔見たやつでしたね。瞬足で帰ってったけど。あれ、あそこに見えるのがアケロンだ。やりますか。無理に倒さずとも。はい、やりましょう。アケロンの軍勢がイチャモンをつけに来ました。防衛地点が陥落しないよう注意しましょう。やっぱ回復床か。あの川には跳ね橋が。うんうん。一方の基地からのみ橋を架けられる仕組みだ。つまり跳ね橋を活用できるならしてくれたまえ。つまりわからなかった。うん、めっちゃ死んでんな、味方。よいしょ。まあ来るのを待つだけって感じなんですけど、先生じゃあ前出ておいてください。先生前出ておいてください。草なんだよな。出るぞ。そうなんだよな。魔法系が多いからあんまり陣地を広げられなくて、一番最初に来る人は来てくれって感じだけど。先生、奇襲有利思います。あとお前前だな。前出らんねえなと思ったらそうか。馬乗ってたわ。はい。待機待機。私に任せてください。あれ乗れる？乗れそう。よいしょ。僕はいつでもいいですよ。私こんなとこかな。舞台に上がるより緊張するわね。さあ参りましょう。アンナさん、防御10か。前に出すかちょっと迷いますね。12。まあ回復が多いから大丈夫は大丈夫なんだと思うけど。人儲けしましょうは草なんだ。アンナさんどうやって使っていこうかな。あ、茂み入る。そうだね。反撃ができないね。そうだね。反撃が強いね。怖っ。この魔術師怖っ。まだまだ学ぶことははい、いいと思います。ブリストだから魔法変えとけばよかったかな。はい。あ、ナイス。クリティカル入った。やるね。
あ、向こうも馬で。ペガサス怖いな。ペガサスどれくらいやったっけ、行動範囲。届く？ここにいる限りは届かないのか。わかりました。馬怖えな。はい、積んで、すっかり忘れたけど、敵将どこだったっけ？前か。羽橋の使い方がよく分かってないんだけど、ここの多分橋の前に行くと使えるようになるのかな。分からん。羽橋とは何なのか。どうしよう、入っちゃおうかな。来る？アイテム持ってるやついるな。何持ってんの？デビルソード。戦闘後自分に10ダメージ。窓じゃん。全然別にいらないもんだったな。あ、上級試験パス持ってる。へえ、いいもん持ってんじゃん。ジャイアになっちゃった。よっしょ。何持ってるんだろう。あ、何も持ってないんだ。そっか、じゃあいっか。興味を失うな。よいしょ。よいしょ。右手が熱いですかね。魔法で片付けた方が早そう。じゃあ先生にはそっち行ってもらって。固まって動けって言うとるやろがい。あれ？あ、後ろか。見えてないな。うわー。はい。回復誰が間に合うかな。先生もちゃんとプリーストの仕事してもらおうかな。ナイス。次はまとめてかかってこい。アーチャーが狙ってますね。だね。ナイス。命中100なんだ。いいね。槍当たりますね。気持ちいいですね。そこかな。そこか戻るかなんだよな。待機。なるほど、届かない。マリアン抜いたっけ。よかった。マリアン抜いてよかった。あ、弓こっち来ちゃうんだ。それは嫌だな。悪かった。そんな力いや大丈夫。ホーリーナイトになるから今後問題ない。草なんだ。2回当てられるね。ただ次もう1回来ちゃうからな。一撃で15があればありがたいけど。いや魔法が多いな。自分でやっといてなんだけど魔法が多いな。15か。あ、猛攻なんての27入んの？ 27、46入んの？槍の方が強い。あれリザヤなかったっけ？リザヤ2回しときましょうか。笑っちゃった。一撃回。必殺34もあんの？リザヤなんで？幸運が高いのか？役に立たなきゃ。わからん。なんで？何があった？寝ようので、はい、いいと思います。ナイス。ブリギットの誇り見せました。馬こっち来るんだ。攻撃入るかな。トロンが入る。素晴らしい。なめないでくれる？なんか必殺がガンガン出るな。かっこいい。感謝。簡
簡単に負けるつもりはないわよ。活躍恐れ入るいりました。かわいい。はい。恐れ入ってた。HP 少ないのはローレンツかな。いやでもペトラも回復したいな。舞台表どこだったっけ。毎回舞台表の場所忘れちゃうな。あったあったあった。HP が41、34。ローレンツかな一番は。そうですね。はい。でも回復できないんだな、これがな。あと弓めっちゃ狙ってくんな。やめろやめろ。回復飛ばせるのって誰かいたっけ。ダメなんだ、みんな。あれ飛ばせる。あ、なるほど、ワープ。来ちゃうもんね。あんまり動かしたくないですね。フレンとマリアンヌどっちが防御力が高いか。どっちもどっちだ。とりあえずがっつり HP 減ってる人はいないからこのまま行こうか。終了。リブロ覚える人と覚えない人が分かんないんだよな。ナイスナイス。ナイス感謝。甘いわよ。ああいいですね。ナイス。あれ紋章持ってた今。あ、来た来た。待ってました。皆さんお待ちかねの。よいしょ。どうしようかな。前に出るのもありなんだよな。いや。2回でいけるかどうかわからんな。あはーん、強いな。あはーん、貴様強いな。そんなに強かったっけ。ちゃんと見てなかった。あ、めちゃくちゃ強いわ。28なんだ。攻撃、ドーラ。ダークスパイクが一番入るのかな。ルナか。いやでもちょっと全体的に怪しいな。命中率が怪しいな。共鳴魔法行くか。全然構わんぞ。行ってもらったところで。85か。一人支援が入ればまた違うかな。回復は多分いらないと思うんだよな。なるほど、レスキューが使える。レスキューもとりあえず用はないな、今のところ。いいか、使っちゃおう。へい。エンジェルが魔物系か。まあ、エンジェルではないんだな。見てなさい。かわいい。ナイス。リザイア入ります。入るかな。ナイス。お兄様褒めてくださるかしら。かわいい。大人に近づきましたわ。ブリースト衣装かわいいな。こっちはあんまり戦線広げなくてもいいんだよな。まあ今日こいつが欲しいかどうかによるけど、まあいいかな。上級試験パスはなくても。さてじゃあ倒して前に進んでいこうかな。よいしょ。やったれやったれ。あ、いいねー。ナイスー。スリルのジャンプするクリティカルのやつ好きなんだよ。私、あなた並び戦います。いいですね。魔術防御が強い。タイマ強っ。アンナさんそんなタイマ強いんですか。強い。まあいいか、訓練権でお願いします。アンナ先輩の紋章何。ちょっと待って、アンナ先輩の紋章いず何。
エルネストの紋章、長い歴史の中で失われた紋章。武器攻撃時稀に相手は反撃不可。強っ。へえ、恐ろしい。なるほど、1900、頑張れ。ナイス。あ、言うてフラルダリウスのは攻撃力アップだっけ。ナイスナイス。上がらんね。まあ速さが上がってるので攻撃力が上がってると言っても過言ではないと。はい。あ、威力上昇ですよね。はい。あとは誰かにお願いしても、この2人で大丈夫かな。じゃあ先生下行きますか。なんかの攻撃範囲なんだけど、なんだ。あー、ペガスっす。ペガスっすか。まあでもペガサス来てもらってもいいんだけど、むしろ先生が受けてくれれば一番安心まであるな。殴られてくれ。あれ、そこの跳ね橋下ろせんの？よく分かってないんだけど、跳ね橋について。跳ね橋ナイス。命中率がいいんだよな、助かる。この僕に勝てるはずもない。ナイスナイス。頂きはまだある。うちではちゃんとまともに攻撃力が上がってるので偉いなという気持ちになる。偉い。ライブでお願いします。嬉しく思います。前に出しすぎかな。まあ大丈夫じゃろ。お、何かいいものを見つけたか。あお前は先に戻って売りさばいとけ。あ、上級試験パスの話。デビルソード欲しいか。あの盗人を追うのだ。絶対に逃がしてはならん。あ、ローレンツチド。そうなんだ。あ、うん、はい。ナイス、素晴らしい。うん、装備してたのリザヤだったね。ごめん。ごめん、忘れてた。あれやる？うん、なんかどうでもいいなっていう気がしてるんだけど、じゃあ行くか。めっちゃ横から来るけど、誰？魔法か。回復1人じゃあちょっとすいませんが、もう申し訳ありませんが、回復。レスキューではないですね。待機。大丈夫だと思うんだけど、94か。まあ一番、大丈夫かどうか危ないのは一番最後に行動させろって毎回思うんだけど、忘れてるよね。あ、はい、ありがとう。上級試験パスは宝物かなんかなのか。16、6ぐらいあったっけ、タイマー。4だった。はい、次回引きましょう。よいしょ。あっちに手を出す気はあんまないんですけど、まあでも分かれていった方がいいはいいか。はい、じゃあちょっと隣で。あ、こっち来んの？来なかったわ。よいしょ。とりあえずそこのこれどうにかします。はい、そこのこれという言い方はあまりにもひどいですが、リザイア入らないんだよね。ただ手やりの方が入らないのは草なんだ。こんにちは。手斧持ってたっけ。全員で殴りに行くのでいい気がするな。はい。ああ、そっちから弓が飛んでくる。それは草なんだ。ナイス。やっぱり弓いないの不便では。そうだね。僕もね、こんなに不便だと思わなかったよ。ナイスナイス。私
遅れ取りません。かっこよい。あー、斧、ダブル斧、かっこよ。戦い、身もうん、心も強くします。強い。それは強い。あれドロツヤ回復魔法覚えてる？はい、すいませんでした。すいませんでした。覚えてなかった。だいぶ。私奮起します。HP 減ってるのは、あとは、先生か。はい。羽橋って下ろせるの？できるんだ。で、次のターン降りてくると。いいんじゃないですか。なんか問題あるかな？問題あるかないかで言うとめっちゃあるな。頑張ってほしい。そろそろここ置いといても大丈夫か？それともこっち来るかな？来ないんじゃないかと高をくくってるんだけど。こっちも一回戻して端から全でやる気はないんだよな。最小首だけ取れれば。いや、まだなんか仕込みがあるのかな。それにしても左手全然来る気がねえな。そうだな、一回こっち側中心に戻そう。出すだけ出しておきますが。はいはい、帰るよ。お家帰りますよ。来た。しょうがないな。魔法防御も強くて本当に非常に助かる。みんなこっち来ちゃった。帰ります。お前逃げるんじゃないんかい。こっち来るんかい。敵が動き出したようだ。突破されないように気をつけてくれ。前実はこんなにいらないんだよな。いた方が安心だから連れてきちゃったけど。よいしょ。じゃあ帰ります。フェリックスどこら辺まで下がれるんだ？ここか？はい。すまん。待機。よいしょ。足が速い。足がめちゃくちゃ速い。回復。礼を言う。よいしょ。先生もじゃあ後ろ行ってもらおうかな。一応回復できるしね。待機。よいしょ。で、あとは前行こうか。ちょっと戻しすぎ。先生前でもよかったかな。そんな気もしないでもない。攻撃。いや、言うてローレンツが本当に頼りになるんだよな。我ながら見事だな。見事。これでははい、待機。よいしょ。サンダーが入りますね。ファイヤーか。お願いします。強い。ドロテアちゃん強い。感謝。私だって鍛えてるのよ。知ってる。いいですね。はい、よいしょ。なんか、なるほど、そっちから来るんだ。いや、でもそっちでいいかな。よいしょ。回復できたのか。ナイス。無駄です。素晴らしい。レーダーだ。あら、素晴らしい。すごいな。ローレンツの活躍。ローレンツの話だからいいか。いいと思います。はい。ノーダメージあるの？そんなの。手やりで。めちゃくちゃな働きをしているな。はい。
ローレンツのおかげで相当イージーモードになってるなこれ感謝。技にも磨きがかかったか。技に磨きがかかってますね。そうか、ドロテアがいるから歌姫で回復できるのか。すごい話だな。回復しとくとなんかこのターンで終わりそうな気はしているものの、回復いいですね。騎士団レベルアップ感謝。タイムは12なんだよな。じゃあちょっと先生に回復をしてもらって、だいぶでちょっと戦いに行きましょうか。あれ下からも回れるな。じゃあちょっと中からいけるかと思ったら意外といけなかったあははははは。攻撃力はちょっと今後の課題ですね。はい、行ったろうと思ったらナイス。アンナさんめちゃくちゃかっこいいな。感謝。魔力も上がるんだ。いいと思います。へえ、出るか。運年券2回入るかな。入りましたね。ナイス。弱すぎるな。24弱すぎる弱すぎる草なんだ。あれいけるかと思ったけどいけそうですね。ダークスパイクで反射。かっこよ。ダークスパイクってこんなだったんだ。素晴らしい伸び悩んでる。いいと思います。2回攻撃いけるよね。行きましょう。ナイス。勝利、皆の心燃やします。クロードが裏でどんどん強くなってる。忘れた。いましたね。イザイアが入るか。イザイアが入ってもツイリルで間に合うか。いやドロテアがいるから大丈夫か。ナイス。何のダメージが入ったんだ今。茨か何そこ茨かなんかなの。こっち来ちゃうんだ。それはまあそれでありだけど、それありなんですけど。いけますね。テオノでナイス。テオノ14だった。命中率見てほしい命中率見て。なんでお前がダメージ受けてんのそれ。何それ。デビルソードか。やっぱりいらなくない。デビルソード売るかデビルソード。弱い女の子には見えなかったでしょ。かわいい。羽橋降りてくるのこれ。降りてこないのかな。あんまり前に出ると馬が来てくれる分にはそれで。まだ残り9ターンだったから大丈夫やな。7ターンだった。ちょっと減ってた。思ったより減ってた。はい、ナイスナイス。いいですね。ナイス。あれ意外と引っかかるな。死ぬかな。危ね。完全に死ぬところだった。すまん。ペガサスだけめちゃくちゃ強くないか。こんなだったっけ。やべえ、危ないところ完全には回避してくれなかったらしょがってた。すまんダメだ。毎回ペガサスの強さ見誤ってるな。なんでだ。24じゃん。34。すいませんでした。本当にすいませんでした。そんな見誤り方ある。ちなみに君いくつなの攻撃力。17。なんでペガサスだけびっくりするほど強いんだろうな。
そうだね。12か。ナイス。無茶はさせないでくれたまえよ。頑張ります。12、100で入る。感謝。ナイス。この僕に勝てるはずも。ローレンツ最強伝説になってきちゃった。いいと思います。再移動ができるのか。もうじゃあ戻っとく。あいつ来んのかな。あ、で回復しようと思ったらマリアンヌでしか飛ばせなかった。回復感謝。ここで良さそうですね。よいしょ。重戦士は来るまでちょっと待とうか。よいしょ。回復を入れて、支援感謝します。で経験値をいただくと。はい、感謝。でここはあと1体だよね。よし。ファイヤー装備していらっしゃるので、はい、失礼します。訓練案件で 100% 入れて、はい、ごめんなさいね。かっこいい。あ、それは助かる。こっち倒しに行く？なんかいいような気もしているんだけど、まあせっかくだから行くか。いや、左側どうなったっけ？左側あと1人なんだ。そんなことある？もう2、3いたような気がしたんだけど。回復。ライブ。礼を言う。そんな、ああ、弓がいるのか。射程が広すぎる。はい、待機。先生は割といらない子になってるな。いらないことはいない。僕がうまく運用できてないな。まあいいか。こっちから行くのに使うか。でも回復、どっちにも割といらない。いらないな。3いるから、じゃあこっちも3連れてくか。はい。間違えた。よいしょ。行くほどかという気持ちありけり。そうなんだよな。待ってて、魔法でやっちゃった方が早いんだよな。待ってよ。あ、来てくれるんだ。待ってたよ。あれ、羽橋そこ下ろさないんだ。羽橋下ろしてこっち来るんだと思ってた。あ、いや、フレンがやった方がいいか。攻撃、リザイア。ファイヤー行くか。ファイヤー入ります。これで決める。は必殺30あるんだよな。なんでだ。なんだ必殺30って。あ、先生ばっかり上がっていく。まあいいか。まあいいほらか。やりますね。回復しとこう。だいぶ。はい。ありがとう。先生はそこで殴られていただくという形で。勝ってしまったな。ナイス。俺が出るまでもなかった。レベルがちょっと本当にサクサク上がるな。成長。ありがとう、聖人像シリーズ。いやー怖いですね。一旦で倒してしまいたいな。共鳴魔法雷でしょ。近づい固まってると一気にやられるやつじゃん。6タイマー15あるから、なるべくじゃあ殴りで。僕の出番のようだ。そうだね。やろう。やっちゃいましょう。鋼で戦技でいけるんじゃないか。あ、猛攻はないな。鋼で戦技、旋風層。あ、いいですね。はい、じゃあ、あと思い残すことはないですかね、皆さん。特に僕はないです。アケロン、大義は我らにある。これ以上ここにとどまるなら
殺すっていうの？お前みたいなガキがお前一体いくつなんだよ。この僕ちゃんを？面白いな。やはり貴様のような奴を野放しにはできん。ここで成敗する。はい。やれるもんならやってみな。なんかあんのかな。お、かっこいい。いやー、なんもなかった。アホほどレベルが上がってしまったな。これでまたレア様の役に立てるってもんだ。はい。どういうこと？待って。弱い。ありがとう先生。先に戻っていてくれ。僕は後始末と父への報告がある。ありがとうございました。戻ったらまた話そう。楽しかったですね。ローレンツ無双だったけどというか、ローレンツ無双だったな。いいと思います。外伝に勝利したため、騎士団を獲得しました。グロスタール騎兵？どこだっていうと、ローレンツにか。あいてててててて。伸びをすると痛い。これもしかして、次のが始まっちゃうのか。じゃあ、今のうちにホームに、まだだった。そうか。続きだ。はい。手を煩わせてすまなかった。おかげで同盟内の紛争の芽を一つ早めに摘むことができた。なるほど。アケロンは死んでる？もう二度と領海を侵さないと父に生死を送ってきたそうだ。生死初めて聞いた。そんな紙切れを律儀に守るような男ではないが。すごい読みのやつだな。アケロンは他の同盟諸侯や帝国貴族にも広くつながりを持っているのでな。下手に潰せばまたいらぬ紛争を。そうだね。当面は様子を見るしかなかろう。本当に下手に殺しちゃうと大変なことになるからな。賢明な判断だ。ああ、いずれ潰すんだ。あんな男、同盟にとっては害でしかない。ところで、今回の一件で実は得るものもあったのだ。これを見てくれ。何？魔女テュルソス。グロスタール家に伝わる英雄の遺産だ。アケロンに手際よく対処できたことで、父も僕の力量を認めてくれたようだ。ダークナイトやる？父は前々からこの遺産をいいね、ダークナイトじゃないか。ダークビショップか。やる？父が自ら戦場に立つような機会はほとんどなかったからな。この遺産を譲る代わりに、ちょっとテンション上がっちゃった。僕をもっと働かせよって腹なんだろう。はい。だからといって正面に来るとちょっとびっくりする。父の言いなりになるつもりはない。そうかい？父親の考えは合わない。そんなことはないが、父はあくまでグロスタール家の利を考えて動く人だ。だが僕としては同盟全体、フォドラ全体を考えて自分の行動を決めたいと思っている。それでこそ僕が理想とする貴族像に近づけると信じているのでね。そうだ、この遺産いつも思うけど任せちゃダメでしょ先生。先生が最良だと思う使い方であれば、それがフォドラの利につながるはずだ。本当に謎の信頼のね。読む前にねって言っちゃった。そうだろうかね。正直に言えば僕一人で英雄の遺産を先生に英雄の遺産めちゃくちゃ集めるの何なんだろう。頼んだぞ怖いよ。はい。例に最高の紅茶をご馳走しよう。すごいよ。紅茶でお茶で遺産もうよくわかんない。はい、ありがとう。でも初めてだな、使うの。いいですね。黄金のリンゴ使おうと思って忘れてるの草なんだ。輸送隊にじゃあ送っておきます。あ、そっか、先生も使えるのか、一応。使う先生。アーマーキラー投げて。アーマーキラー、訓練用剣を投げて、チュルソスの杖を持つと。それこそ今度こそ呪術師戦が始まるかな？セーブあるかな、その前に。呪術師戦。
楽しかった。うん。今日は樹脂史戦争終戦記念日です。食堂で特別なメニューが振る舞われます。食べよう食べよう。誰と食べるんだろう。かわいい。感謝。私、かなり好みます。うん。これ素晴らしいです。ねえ、いいですね。美味しいものを食べると悩みも吹き飛びますよね。はい。感謝。あれ、ペトラやる気あれさっきさっきの MVP ローレンツだった。どういう間違い方したんだ。ありがとうございました。始まるかな。セーブができる。感謝感謝。山賊から村を救ってくれたそうだな。今回のことを教訓にして周辺の村では次々と自警団が組織されているようだ。これで治安が改善するかもしれんな。ありがとうございました。自警団いっぱい入るな。演習とはいえ王国の騎士団に勝つなんてさすがは先生ですね。驚きましたよ。彼らも感服しきりのようで大修道院への協力を申し入れてきたようですよ。ありがとうございました。飾り券立つからな。紙連れのジャッキも嬉しいな。資格試験みんなどう先生本当に上がんなかったね。マリアンヌ。ドロテアも回復魔法使えたと思ったんだけど、そうか、まだ上げてないからか。次から上げようかな。身支度。これ支援いろいろ見られるようになってるの見てから終わってもいいクロード、クロードペトラ見たかったんです。よろしくお願いします。ここなら誰にも邪魔されずにゆっくり夢ができそうだな。今日は風も心地いい。結構深い森だったような気がするけど。クロード。裏庭とかなんか、裏庭中庭とかなんかな。クロード、何故地面寝ます？この声はペトラか？木の上かな。どこにいるんだ？木の上なんだ。木の上にいたのか。みじんも気配を感じさせないと。暗殺されてたら死んでましたね。枝の上安全。太さなるほど。地面寝る。寝てたのか。わかりません。理由だってな。こんな登りにくそうな木にどうやって登れってんだ？登る力の向き重要です。なるほど。足歩くようつきます。なるほど。手支えです。捕まりすぎる疲れます。肘と膝できるだけ曲げません。なるほど。おう、的確な助言をありがとう。もう少し初心者向けでお願いしたいが。気合い入れます。降りるとき考える不要です。勢いです。途中止まってしまう。腕の力失います。はい。止まらずなんか一気に仕留めます。急に精神論になった。やる前から諦めるのは俺の主義に反する。ツッコミが割と好きだな。腹筋が痛い。誰も木登りしません。腹筋が痛いんだって。コドラの貴族、木登り無理ですか？おられてるね。だがどうも痛いって。笑った。進めるします。負傷危険、身に降りかかります。今日のところ降参だ。これは言い訳だが。言い訳だな。俺のふるさとは高い木が少なくてな、木登りは慣れてないんだ。美しい言い訳が入ったな。ではクロード、木の下寝てください。私、木の上寝ます。なんだこの敗北感。そうだね。いや、好きそうだなとは思ってたけど、僕はこの組み合わせめちゃくちゃ好きだな。楽しかった。いやー、いいですね。ローレンツはマリアンヌかな。ちょっとカトリン先生誰かな。ローレンツかつけてたもんね。よし。そう、カトリーヌ先生とアッシュ君もいつか見たいんだよな。カトリーヌさん、
少々時間をいただけます。全部3呼びなのいいよ。なんだローレンツか。私に何かよ。その腰に帯びている剣、天帝の剣。あなたはどこで手に入れたのですか？気に入らない物言いだね。私がどっかでくすねたとでも？いえ、ですが英雄の遺産は実血の着流に代々受け継がれるべきもののはず。カトリーヌさん、あなたは何者なのです？執事か。もしや名門貴族のご出身なのでは？なんでそんなことを気にするのさ。割とカトリーヌ先生の執事わかんないんだよな。僕ベレトが進めればわかるのかな。私がどこぞの馬の骨だったとして、紋章も遺産もなくても私は私だ。生まれや経歴に意味がないとは言わないが、でも前の名前があるんだよな。意志と生き様だと思うね。それとも何？はい。私が名家の生まれならあんたの対応は変わるのか？見る目は変わります。名家の貴族であればしかるべき応対を。器が小さいね。いろんなもんに縛られてばっかりじゃん。ですが貴族と平民は同じではない。選ばれた者にこそできることがあります。それは本当に貴族にしかできないのか？平民にも優れた人間はいるだろう。そういうことを言っているのでは？あんたは身分や家柄にこだわるあまり人そのものが見えていないようだ。もし私が名家の出だとしてもあんたとはまず付き合わないよ。率直。不穏。支援レベル C の不穏好き。感謝。よいしょ。ヒルダは誰だ？ヒルダもなんかそうか、ローレンツめっちゃ活躍してたからかな。すげえローレンツもあるな。ローレンツくん？何してんの？ああ、ヒルダさん。駒を兵に見立てて戦術の研究をね。ああ、すごいね。でもそれって楽しいの？興味深いものだよ。兵士を変えるだけでも定石が覆る。同じ兵種でも別の人間だと思うとまた違う戦術が。へえ、なるほどね。私には全然わかんないけど。このところ君の頼み事を聞いていつもと違う戦い方をしていただろう。そうだったね。その経験を経てからというもの、戦術を練ることの重要性を再認識したのだ。なるほど。置かれた状況に正しく対処できれば損害を確実に減らすことができる。有事にあたってはこの経験を生かしてどんな状況にも対応してみせよう。ポジティブ。すごすぎて言葉を失っちゃった。ほんとお世辞じゃなく尊敬しちゃうよ。もしかして君は僕を成長させるためポジティにブか？あえて無茶な頼み事をしたんだろうか。ありがとうヒルダさん。君の心遣いに心から感謝。どういたしまして。困ってるやないかい。じゃあ次は僕から君への頼み事がある。聞いてくれるかい？面倒なのは嫌だけど特別に聞いてあげちゃおっかな。かわいい。君が本気で戦う姿を見せてくれないか。できれば僕のそばで。ヒルダちゃんいつも本気だよ。強いよ。仕方ないか。でも危なくなったらちゃんと助けてよね。支援 C の頃はヒルダの方が強かったけど、ローレンツも先の戦いでめちゃくちゃ活躍したからめちゃくちゃ強くなってる気がする。感謝。あとはマリアンヌとレオニ？いいですね。いいですね。痛かったでしょドルテ。かわいい。蹴らなくても走れるのにひどいわね。いいな。馬とマリアンヌの姿最高。下手な人を乗せるのは大変だね。今日はゆっくり休んで。ようマリアンヌ、そこで何してるんだ？いえ何も。誰かと話していたようだけど無口なあんたが珍しいな。
ところで今手は空いてる？何のご用でしょうか？手拭き用の布や石鹸を買い付けに行くんだが、女子どもから注文が多くてさ、やれ可愛いのがいい、やれ香りがどうのと。私はそういうのは疎くて、手拭きは歯切れだし、石鹸も古い油で作る。それ以上のことは考えたことないんだよ。はあ。あんたは持ち物の趣味がいいから、そういう目利きもできるんだよ。あ、持ち物は。もちろん手柄はあんたって話にするから、あんたの評判もきっと上がると思うよ。私、そういうのはいいので。持ち物のセンスやっぱりあれなんだな。まあとにかく付き合ってよ。何かお礼はするからさ。でもあまり修道院の外に出ないよう父から言われているので。そんなの分かりゃしないよ。たまには外の空気吸った方がいいって。いいんです。私じゃ多分お役に立てませんし、私なんかが選んだものを渡されたら嫌だろうし、選ばれたものもかわいそうです。ネガティブ。レオニーさんだって私なんかと一緒にいたらきっと不幸に。はあ？私は一人でいた方がいいんです。ちょっと待ってよマリアンヌ。さっきから聞いてれば、あんたと一緒にいるだけで不幸になるだって、そんなわけあるかっての。私が嫌いなら嫌いってはっきり言ったらいいじゃないか。なるほど、そういう風に。しつこく誘って悪かったね。もう誘わないから安心しな。いや、これは支援 A まで欲しいでしょ。なんで B までしかないんですかね。よくわかんないんですけど。はあ、とりあえずじゃあ、もうおしまいなんですけど、身支度だけしようと思ったけど、全然金がない。このね、この先生全然金がねえ。ショップに行って、武器や道具ギルド騎士団で、戦力補充をして、補充をして、で、あとは、まあ、鍛冶屋で様子を見ておしまいですね。アーマーキラー全然、黄金のリンゴを使ってほしいな。チュルソスの杖って何なんだろうな。後で見てみるか。大丈夫そうかな。誰か何か足りなかったような気がしたけど、テオの持ってる、フリースと生命の木の実、鉄の槍、あ、金塊持ってる。金塊はじゃあ後で売ろうか。よし、やるないと。デビルソード売ったらいい値段になったりするんかな。売ってみようか、後で。鍛えるとなんか面白くなるのかな。アガルチウム何しても戦闘後10な。これ重さだって10だし、命中も65だし、なんもいいことなくないか。わからん。デビルソードどこで使うんだ。売っちゃおうかな。アンドロシア、テオの、あ、上級試験パスだ。そうだね、もらったもんね。とりあえずみんな、修理は大丈夫かな。良さそうだな。デビルソードの使い道全くわからん。デビルソード売るか。売るとおいくら？ティルソスの杖売れず。魔法攻撃者ってプラス 2？ あれにダメージ半減。怖っ。何これ怖い。やばい。プラス2ってやばいじゃん。ドロテアにつけたらめちゃめちゃ強いになってしまうな。いいと思う。生命の木の実。あ、金塊あった。金塊を売却する。デビルソードどこだったっけ。誰が持ってたかな。ドロテアか。430。大したことはないな。売っちゃうかな。なんか、あまりにも大したことが、上級試験パスを後で出しとくと。瞬足の人参、瞬足。秘密のアイテム。先生持ってる。秘密のアイテムあと2つ？
サンダーソード530。まあサンダーソードは別に売らなくてもいいな。旅シリーズ、行軍、あれ行軍ナビは誰かつけてなかったんだ。誰もつけてなかったんだ。もったいないな。闇魔法試験パス。あ、金塊めっちゃあるやん。売却。あれもしかして僕、お金持ちなのでは？感謝。アンブロシア。あとみんなの服を変えたいね。変えらんないね。諦めまだ。じゃあ身支度で持ち物を整理して、おしまいにしようかな。また明日。明日は十字支線か。十字支線。タタタン、タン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 。傷薬そんなにいらないんだよな。まあ、でも、持ってて悪いことはないから持っとくか。デビルソードマジでどうすかな？預ける。アンブロシアテオの上級試験パス。預ける。2700円違うな。2000円くらいやったっけ上級試験。1500だったかな。秘密のアイテムは何なんだろうな。正体不明の何か。アンナに渡すと能力を強化できるものをもらえる。はあ、いいじゃん。へえ。意外となかった。ありがとうございました。じゃあセーブして寝よう寝よう。寝ちゃダメだ。おしまいでーす。いててて、腹筋が。腹筋かな？なんだろうこれ。いてそう、マジで、リングフィットアドベンチャーのメニューが、できるメニューが1個増えるたびに、僕の知らない、こんなところにあったんだ筋肉の部分が痛くなる。面白い。明日はできるといいですね、リングフィットアドベンチャーも。よいしょ。いや、明日も早く寝られるといいですねだ。アクタージュめっちゃ面白かったな。はい。じゃあ、これでおしまいにします。いい一日をお過ごしください。僕は買い出しに行かなければいけないので、昼からかな。寝ないとダメだよな、これ。危ないもんな。寝てから出ます。ありがとうございました。バイバイ。あ、ツイッターで流すのはまあいっか。